おや？バグかな？なんかね、コメントが一件も見こない。アバター え、アバターは皆さん壇上にいてくださってるんですけど、コメントが何にもないんだけど。 あれ、そういう、コメントされてますか？嘘、待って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 。来た来た来た。 多分復活した。びっくりした。何現象だったの？コメント今からみんな始めたのかな？ こんばんは。焦った。不思議な現象だった。 怖かったもん。コメントしてるよって。30秒ほど。あ、暗闇だった。よかった。なんか一回停止してまた入ったら復活しました。普通に騒がせしました。しゅういちさん、俺の嫁、ありがとう。あ、暗闇だったね。もしかしたらみんながあれかも。ルームに来てはくれたけど、誰一人コメントしなかったのかもしれん。 ゆずきちさん、星10個ありがとう。びっくりした。不思議な現象。よしとさん、星10個ありがとう。ヤンカーさん、結婚して10個嫌です。嫌 です。みーくん、クマありがとう。クマ、いっこうさん、めっちゃかわいい。今日初めてウインクした。ありがとう。広島に帰ってこられたんですかって。昨日帰ってきましたよ。 昨日だよね。そう、ツイン、もう髪が伸びすぎちゃったからさ、美容室に行くまでは結びがち。ヤマイさん、めっちゃかわいい、ありがとう。私たちがドッキリ仕掛けてみたって。あ、そういうこと？ ドッキリやったん？初めて仕掛けられたかもしれん。ドッキリ仕掛けられたことってないかも。私、仕掛けたことは、YouTube の企画と、ちょっと前に、ちょっとというか、かなり、もう遥か昔に、あったんですけど、ケンちゃん、似合う10個。ありがとう。みんな、今日の私は 今日
私はいつもと違うとこないですか？いつもと違うところがあるんじゃないかな。え、そう、寝起きドッキリ仕掛けたんですよね、もう遥か昔の2期生の24時間配信みたいな時に。イモースでドッキリなかったっけ？ってなんかあったっけ？え、なんか記憶が蘇ってきたかも。ベストさんめっちゃ可愛い、ありがとう。あれ、そう、今日は昨日と何か違うところがあるんじゃないかな。あるんじゃないかな。アピール、ちょっとアピールしてる。あるんじゃないですかね。マツパ行ってきたよ、横。じゃあ昨日さ、昨日のまつげとじゃあ今日のまつげ見比べてみてくださいね。はい、どうやったら見やすいんだろう。わかる？お分かり？翔一さんめっちゃ可愛い、ありがとう。そう、直角、直角に上がってるの。こういうこと。こういうことよ。昨日のまつげは昨日の配信、昨日の配信でね見せてたんよ。もう昨日のまつげは昨日しか出会えないからね、しばらくはこのまつげでやらせていただきます。カズサさんめっちゃ可愛い、ありがとう。そう、一期一会です、まつげは。どんぐらい持つのって。1ヶ月半とか、1ヶ月半くらいは寝ても覚めてもまつげが上がってる。やっぱね、めっちゃ楽。ビューラーしてまつげ上げて、まつげ下地で固めて、マスカラつけて束作ってとかしたらさ、やっぱ時間かかるじゃん。それが全部、その時間がいらなくなります。いや、束を作る時間はいるけど、もうそれはちょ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 って作ったらいいだけです。だいぶ楽だよ。トラさんめっちゃ可愛い、ありがとう。
そうよ、その分ね睡眠に回せるわけですから重要ですね。そう、私明日さ東京でお仕事の予定だったんですけど台風でなくなったなくなっちゃったから明日寝れるなって思っただけ台風大丈夫かな、新幹線とかね止まっちゃうっぽいので皆さんも安全第一でお気をつけてください。私も安全に過ごします、一歩も外に出ません、おそらく。口実ってそういうわけじゃないよ、安全がやっぱさ第一だから、みんなにもねそうしてほしいから私が率先して家から出ません。そうは言われましてもってね、でもどうしてもね出なきゃな方もいっぱいいらっしゃるよね。どうなるのかな、明日はまだ大丈夫なのかな、今日とかね広島ちょっと小雨ぐらいだったから気をつけましょう、状況を見つつ。9月1日のフェスの開催、どうなるんだろうね、1日の時の状況によるよね。祈ることしかできない。レオンナパワーでちょっとちょっと限度があるかもね台風を動かす力はちょっと話が変わってくるかもレオンナパワー頼みますって、ちょっとどうしようかな、ちょっと荷が重すぎる可能性もあるんですけど頑張ってはみます。
わわわわわわわ、ギフトが出ないコメントだけの表示にしちゃってた。デルピルロさん星10個ありがとう。あれ読んだかな、どこかめちゃかわいいもん、ありがとうございます。面白い女ありがとう。バババババババ申し訳ない。ピオリンチャレンジしてほしかったって、ピオリンにまだ出会えたことがないので、私もピオリンに出会いたいですね。すごいピオリン人気って聞いた、すぐ売り切れちゃうみたいな。イコルさん花火10個ありがとう。静岡の天板の竹さんめっちゃ可愛い、ありがとう。一番さやかりの一番のチャームポイントってどこだろうって、それさ難しい質問よね。チャームポイント、自分のチャームポイントはどこですかって聞かれた時さ、難しくない？なんか小さい頃さプロフィール帳みたいな交換みたいな流行っててさ、小学生ぐらいの時にそこで自分のチャームポイントはみたいな質問すっごい悩んでた。静岡の天板たけさん俺の嫁ありがとう。ピオリン1時間くらい並ぶん、やっぱそうなんや、並ぶイメージしかないって、変えたことないって。もうじゃあレアキャラなんやねピオリン。出会える日は来るのかな。なんか小さい頃小学生ぐらいの時描くことなさすぎて、私あのこっち側の顔にほくろがあるんですよ、ここに昔から。だからなんかそれとか描いてた。描くことなさすぎてここにねあるのほくろが。え、ないんだけどって友達に言ったら、え、なんかほくろとかないんって言われて、あ、ここにあるよって言ったら、それでいいじゃんって言われて、なんかそれ書いてたの思い出した。でも絶対チャームポイントでもないよね。チャームポイントでもないよね、絶妙な位置だし。お手手があるじゃないかって。そうね、手はまあそうですね、チャームポイント逆にね、一周回ってチャームポイントかもしれません。
まつげ、まつげ、そんな言うほどでもないな。だから難しい質問だと思う。でも笑顔って書いておけば、笑顔がチャームポイントじゃない人はいないのでいいよね。かなエクボ、確かに私かすかにかすかにエクボあるんですよ。それでもそれもさ、なんかくっきりあるならさいいけど、それもかすかだからさ、えみたいな、本当にあるみたいな。ちょっとかすかに、かすかにあるん、左側だけかすかだからな。かすかです。I love you. I love you.お話し会でエクボ見せてもらえますかって。じゃあそれはあれだね、笑わせてくれたら。じゃあ期待しておきます。めっちゃハードル上げてる人。タラさん、守りたいこの笑顔、ありがとう。じゃあ一発ギャグ期待してます。意外とすぐ笑うって、それはそう、意外とすぐ笑います。意外となんか分からんけど、笑っていた方が楽しいもんねって。そうですね、笑えるときに笑っておかないとね。今日はお仕事終わってから松葉の時間までが絶妙に空いてて、どんぐらいだろう、2時間とか空いてて、で私今日朝そこそこ早かったからご飯食べれてなくて、もうすごくお腹空いてて、2時間空きで時間潰さなきゃいけないから一人でご飯屋さんに行きました。
や、これは快挙なんですよすごいなんか、え、別に普通のことじゃんって思われると思うんですけど、一人でご飯食べるお店に入ったのって本当に記憶にないぶりぐらい、私の記憶がうっすらとした記憶が正しければどんぐらいだろう、 2,3 年前にスタバとかに、なんか、なんだったかな、なんかその時も時間潰さなきゃって時があって、スタバとかに行った気がする。でもそれスタバってさ、ご飯じゃなくない？ご飯じゃなかった、何もドリンクだけ飲んだから、それを入れなかったとしたら初めてかもしれないえ、そのドリンク、コーヒーだけを入れなかったとしたら、ご飯を食べたのは一人で初めてかもえ、記憶にないもん。そういえばなんか高校生の時とかも時間潰す時に星のコーヒー行ったりしたけど、その時もソイラテだけとかだった。からもしかしてそんなことある？さすがにないかな。一人でご飯、本当に初めてかも今日は食べたんですよ、あの鮭茶漬けをドリームゴーさん、くす玉ありがとうございます。あ、テイクアウトはあります。テイクアウトはある。一人で物を買っ、ご飯買って新幹線で食べるとかはあるけど、お店に一人で入って一人で食事をするということがもしかしたら初かもということに今気づいた。ドリンクはあったけど、やばいかな、本当に初めてかな。23歳ですよねって言われてる。ファストフードとかもない。さやかりん平気で行きそうなのにって、いや全然、一人は一人好きな方だし、一人映画とか一人カラオケとかは全然余裕なんだけど、なんか一人でご飯食べるってなったらどういう気分でというかさ、何を考えてこの前もなんか多分話したけど、どこを見ながらご飯を食べたらいいのかが分かんなくて言ってなかったの。言ってるイメージ、え、なんか一人だったらもう別にお家で食べたらいいやってなっちゃう、なっちゃってて、え、じゃあ記念すべき鮭茶漬けだったんかもしれん今日。だから外で食べるときはもう絶対人と、カフェとかも人と感じだったの。え、でもさ、今日そういうさ、あのちょうど時間の空きがあって、お腹ももうペコペコで、だから今日行って鮭茶漬け食べたんですけど、
なんか、あ、一人ご飯って意外とありだなって思った。だからさ、これまでなんか食わず嫌いじゃなくて、なんて言うんだろう、こういうの、なんて言うの、なんかすごい警戒しすぎてただけかもしれん。でもなんかちょうど周り、なんて言うんだろう、自分で席座れたんだけど、周り、その自分一体の周りが誰もいなくて、人が、だからかもしれん。なんか、あ、もう家じゃんみたいな感じだった。人がもういなかったからさ、すごい自分のペースで食べれたのかもしれん。わかんない、すごい人がさいっぱいいて、たくさんの人の環境の中でだったら話が変わってくるのかもしれないんですけど、意外と今日は一人ご飯楽しめました。ふん。うん、またじゃあ挑戦してみようかな。次何食べに行こうかな。え、でもさ、なんかもう別に一人だったら家でよくないってなる。外でしか食べれないものってそんななくない？ラーメンは5年に一度しか食べないので食べないんですよ。うーん、一人焼肉ってハードル高くない？いけるんかな。一人ディズニーご飯。なんかあれ、なんかちょっとハードル、それ結構もう最大に高いものを言われてる気がする。一人 USJ、 一人フレンチ。え、でも一人旅もね、いつかはしてみたいなと思います、人生のうち。一人宮島ね。ソロライブしてほしいって、なんかちょっとあの話がちょっとする側ね、一人でする側の話ね。一人海外はちょっと厳しい、だいぶ厳しい、もう私はちょっと無理かも、人生において。もう生きて帰れる自信ない。帰ってこれなくなる未来が見えてくる。なんか方向って分かんないよねって思って、私普通に広島の街でも分かんないもん。スマホの充電切れちゃったら家に帰りつける気がしない。
これは治らないものなのかな。一人盛り、一人盛りはいいかも。ずっとゆったりと森を眺めます。そこでタクシー課金ですよって。あ、なるほどね。やっぱタクシーのある世界でよかった。舞台の時アズミンと行動するのって、そう、あ、そう、この前、昨日か、あずみんとお仕事一緒でいろいろお話ししてたんですけど、あずみんに、あずみんって方向分かる人って、方向音痴じゃない人って聞いたら、なんか、そんな方向音痴とかじゃないって言ってたから、方向音痴ではないですじゃないですって、大丈夫ですって言ってたので、あ、よろしくお願いしますってよろしくお願いしますって言ってきましたマネージャーさんにお互いに支え合ってねって言われました。だからお互いに支え合っていこうねという感じです。あずみんが、そうね、物を忘れてたりしたら、そこは私が見て、私が忘れてたら、そこはあずみんにお願いして。待って、58分、誕生見ますね。もうこんな時間、誕生読ませていただきます。13位、ドリームゴーさん。12位、ヤマイさん。11位、イッコーさん。10位、ミーくん。9位、ヒューガヒャンさん。8位、カズサさん。7位、デルピルロさん。6位、イコルさん。5位、ヨシトさん。4位、トラさん。3位、ゆずきちさん。2位、静岡の電波のたけさん。1位、翔一さんです。ありがとうございました。あ、ポチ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 。そして明日、基地の方は明石の金爺さんです。おめでとうございます。最後バタバタになっちゃったけど、あ、もう今日が終わってしまう。今日もお話ししてくださってありがとうございました。ゆっくりとお休みくださいね。台風近づいてきてるので、お互い気をつけていきましょう。ということで、今日もありがとう。バイバーイ。おやすみなさーい。